ではまた会長、三村さん、お願いいたします。
らの大きな機械ニブラっていうんですけれども、このニブラという機械を使ってどんどん分別をしていきます。ゴミの分別と同じで、それぞれ素材でできてるんですけれども、車がですね、鉄とか銅とかモーターとかですね、アルミとかでできてるんですけれども、それを分別していくところになります。では横山みのぶさん、お願いします。はい、こんにちは。こんにちは。本日のニブラの操作、横山みのぶです。よろしくお願いします。まず天井を開きます。シートを外しました。いや、ハンドル外します。プラスチック類も外していきます。アルミです。ほら、アルミです。モーター。Bukannya itu deh. Waras kan. これもアルミです。細かい部品です。銅線です。これも銅線です。天井を一旦戻します。天井を戻したら車をひっくり返します。車をひっくり返してまず後ろの足回りから外していきます。後ろの足回りをまず外します。丈夫な鉄でできてます。次また外します。はい、マフラー外しました。マフラーです。
足回りです。鉄の質で仕組み以上の鉄でできています。こちらも同じです。エンジンミッションです。シート類も元に戻していきます。そしてですね、いろんな素材に分けてリサイクルされていきます。以上です。お願いします。はい、横山ビオルさんありがとうございました。ありがとうございます。このようにこの大きな機械で細かくですね、器用にどんどん分けました。じゃあ、でそれぞれがまたリサイクルされていくんですが、ニブラの爪の先にあるまだ車っぽく見えてる残りはどうなるのかを今から